スーギ、デマーガ。それでは皆様さようなら、ウィリタニショーです。11月3日よりかの有名な怪獣王 G 小口の公開が控えておりますが、ウルトラシリーズ特にニュージェネの中でそんなゴジラにそっくりな怪獣といえばこのデマーガですよね。溶鉄怪獣デマーガ、まさにウルトラマンニュージェネシリーズを象徴するにふさわしい怪獣でもありますよね。そんなデマーガも気づけばいろんなバージョン違いが登場しました。現在のウルトラ怪獣シリーズの100番目のナンバリングがこのカミソリデマーガで、でウルトラマンブレイザーに登場したのがこのベビーデマーガ。いやーこいつ可愛いな、ほんと尻尾なんかもこんなに短いですからね。そしてカミソリデマーガは全身サイバーテックな感じがして、これはかっこいいな。とまあ様々なデマーガの装備が登場しているんですけど、いずれも500サイズでの登場となっているんですよね。もし叶うならばボリューム厚めのデマーガの装備見てみたいですよね。はい、溶鉄怪獣剣デマーガ来ました。なんならもうカメラに収まりきれてないですからね。こちらの剣デマーガ初登場はウルトラマン X 第12話虹の行く先で、ギナスペクターによって目覚めさせられたデマーガに突如宇宙から降り注いだダークサンダーエナジーの影響で変貌した姿がこちらの剣デマーガ。ちなみに旧ウルトラヒーローシリーズハンターナイト剣との比較はこんな感じ。どうですかこのボリューム、やばいでしょ。っていうかめっちゃ懐かしい箱が出てきた。いつか箱回もやりましょう。ウルトラ怪獣シリーズのウルトラ怪獣シリーズのデマーガとの比較はこんな感じ。これはやばい、こいつがもうベビーデマーガに見えてきた。っていうかこの方がしっくりくるよね。あ、これはもう完全にあの映画だわ。というわけでせっかくなので、こちらはムービーモンスターシリーズファイナルウォーズゴジラとの比較。いやー、やっと太刀打ちできる装備が見つかったとも思ったんですけど、やっぱこいつね、首とかがぶっといんすよね。いやー、この頃のデラックスの装備って本当ボリューム感がすごかったですからね。と厚みとかもそうだし、やっぱさっきも言ったけど本当首が分厚いっすよね。まあ、あと前かがみだからっていうのもあるんですけど、本当顔が大きい。さあ、そして背中の角はと、ほんとまがまがしい形してるな。デストロイヤーのあそこやん。対象年齢3歳以上とは書いてるんですけど、結構この辺りは尖ってます。子供にはこの装備まだ早いってことかな。で、やっぱりこの顔ですよね。目の比率なんかもほんと劇中のスーツに近い感じがするんですよね。500シリーズ以上によりデマーガらしさがある顔に仕上がってると思うんですけど、どうですか？あとまあ牙の造形、口は閉じてるんですけど、彩色なんかもね、非常に抜かりなく、しっかりハイクオリティで作られてますね。それでね、この首の、この鱗なんかも一つ一つほんと造形細かいですよ。あとはお腹の方なんかも、この辺りの塗装なんかも近年のソフビでは個人的にかなり上位の方に来る出来栄え、クオリティですね。かなりスーツとか実物の実感に近い塗装がなされてると思うんですよね。で、この溝落ちの辺りはちょっと陰影を出すために塗装量が少なくなってるんですよ。まさに匠の技。いや、このデマルガの体勢といい、ほんといいソフビだわ、これ。素晴らしい。いやー、この腕の造形なんかもね、500サイズのデマーガと比べてもらうとほんと一目瞭然だとわかると思うんですけど、ほんとこの辺りの作りがキメが細かいです。あら、爪なんかもしっかりネイル塗っておしゃれしちゃって、ほんと、まあ、あとはこの腕の剣部分ですよね。溶鉄怪獣なんで、なんかこの辺りの塗装なんかもすっごいマグマ感がしっかり表現されてて素晴らしい。ちょっと分割線が目立つところはあるんですけど、まあそれを補ってあまりあるほどのクオリティです。足の方なんかもね、ほんとこの分厚い足を、もものね、この裏側のあたりにもオレンジの差し色なされてるんですよ。
足の爪もですね、オレンジに塗られてるんですけど、若干こう黒になっていく、若干ね、黒とのグラデーションがかかっていて、なんかめっちゃ光ってるみたいに見えて綺麗です、これは。右足の方もしかり、これはなかなかレベル高いですよ。はい。と、まあ、この時期のソフビって、表面はしっかり塗られてるんですけど、裏側は結構手が抜かれてるみたいなイメージってあったと思うんですよ。見ていきましょう。まあ、背中の剣のとこ、これはまあ、しょうがないねって感じはしますね。まあ、造形に関しては本当文句はない出来ですから。まあ、なんならね、背中の角なんかも一緒にあるんで、多分この辺は塗りにくいんだと思うんですかね。まあでもそんな中でも、上二つの角はしっかり表面塗ってくれてますからね。職人技感じるな、ここは。はい、そして背中の方はと言いますと、あら、あらあら、あらどうしちゃったの、バンダイ、太っ腹やね。はい、まさかの、ここの角はしっかり塗られてるんですよね。しかもべったり塗ってるんでもなくて、結構メリハリを効かした塗り方してるんですよ。まだこの時代も捨てたもんじゃないな。はい、背中の造形の方も見ていきましょう。あ、こんなとこにも、背びれの横にもなんかダイヤモンドみたいな、こんなちっちゃい突起あったんだ。そして怪獣といえば尻尾ですよね。この方はと、こちらもね、尻尾の方がかなりボリン、尻尾の方がかなりの長さありますね。尻尾だけでブレーザーよりも大きいです。尻尾の長さならファイナルウォーズゴジラにも負けてないですね。近年のムビモンって結構尻尾も長かったりするんですけど、ファイナルウォーズゴジラよりもファイナルウォーズゴジラのムビモンにも全然負けてないですね、尻尾の長さ。ていうか、剣デマーガの尻尾ってこんなになってたんだ。まあ、剣デマーガというよりは、デマーガの尻尾がもともとこんな感じみたいですね。こっから、シンゴジラみたいにこっからビーム出すんかな。はい、というわけで今回は剣デマーガのウルトラ怪獣デラックスの装備を紹介していきましたが、いかがでしたでしょうか。いやー、剣デマーガとしての再現度も非常に高いんですけど、そもそもデマーガとしての再現度も非常に高そうなので、なんかこういう剣のとことか外していったらデマーガのデラックス装備としても出せそうな雰囲気してますよね。なので、もしかしたらデマーガのデラックスサイズが出るかもしれないっていう、そういう希望も持てましたね。それにしても11月はですね、ほんと楽しみな特撮作品もありますし、ソフビ界隈でもね、どうやら一盛り上がりがありそうな雰囲気あるんですよね。というわけで、ここまで見ていただいてありがとうございました。また次回もこのチャンネルに遊びに来てください。それでは、先に失礼します。バイバイ。お前は人形。俺の、ダーグ。見ていることしかできないなら、見ていてやれ、最後まで。過去は変えられないが、未来なら変えることができるかもしれない。コモン、撃て！お前の信じるウルトラマンを援護してみせろ！Thank you.